皆さん、こんにちは、マリサです。団地探偵、マリサ、50号棟404号室の事情のあらすじです。50号棟は企業の社宅になっていて、その奥様方のボス豊姫さんが、仕切ってます。豊姫さんの旦那が人事部長なため、誰も逆らえません。豊姫さんは、いじめや嫌がらせなど、やりたい放題です。そして、今をなお用務さんをいじめてます。そして、殺人事件が起きてしまったのです。豊姫さんの側近、時田さなえさんが殺され、警察をはじめ、私も首を突っ込んでしまいました。捜査をした結果、まず、誰かが50号棟の人間に疑いを向けるために、犯行時の服とナイフを50号棟のゴミ置き場に捨てた。次に、犯人はアリバイ工作のために、バスを利用してることと。さらに、殺された時田さなえさんが隠したメモリカードの情報は何なのか。最後に、さなえさんの両手の爪にある犯人の皮膚は誰なのか。そして、旦那と一緒にバスに乗ってたのは誰だったのでしょうか。謎が深まるばかりですが、犯人を見つけ、追い込むことはできるのでしょうか。もしもし、私、霧雨マリサです。あ、霧雨さん、何かよ。ちょっと、一緒にランチどうかなって。珍しいな。ケチな霧雨さんがランチ誘うなんて。あら、ランチと言っても、1000円以下よ、わら。今なら、ランチタイムで安いから、行かない？まあ、そうね、たまには、いいか。どこ行くの？駅前のファミレス、クーポン持ってるしね。霧雨さんらしいですね、行きましょうか、わら。美味しかったわね。そうですね、750円でもランチタイムだから、お腹いっぱいよ。旦那と子供に悪いけど、今日は野口さんとお昼食べたかったし。そんなこと言ったら、私だって、家族に黙って、食べ歩きしてるわ、わら。ところで事件のことなんだけど。なかなか、犯人捕まりませんね。いろいろ、知り合いの刑事と一緒に調べてみたのよ。そういえば、霧雨さん結婚する前は、元刑事さんでしたね。ちょっと聞くけど、野口さんの旦那さん見たことないのよね。何の仕事してるの？お菱株式会社の総務の仕事してたの。うちの旦那、過労で会社のビルから飛び降り自殺したの。だから、いないの。野口さん、本当にあなたの旦那さん過労による自殺なの？会社からそう言われたり、警察の方でも自殺で処理したら。私、これ、おかしいと思ったら。旦那の自殺の真相を探るために、1年前あの幻想郷団地に引っ越しし、なんとか、何名かの奥さんたちと仲良くして、いろんな情報を仕入れたら。それで、私と同じ目的で幻想郷団地に来たある奥さんがいたの。時田さなえさんね、時田さんの父親も同じように過労で自殺処理してるわね。さすが、元刑事さん、何もかもお見通しなんですね。事件のあった日、時田さんから、連絡来たの。あの会社による、不正疑惑が見つかったって。合鍵渡すから、私に何かあったら、あの旦那の書斎にメモリカードあるから、それを取って保管してほしいって。だから、ほとぼり冷めたら行くつもりだったら。うん、メモリカード警察が持って行ったわよ。なんか、昨日固く捜査してたから、お手上げだら。結局、何の情報だったのかしら。すまん、これはもう、捜査秘密だから、教えられないって。私と時田さん、このことをマスコミに内部告発して、お菱株式会社を訴えるつもりだったのに。さなえさんが殺され、メモリカード警察の手に行くわ、私もどうしたら。ところで、なんで私のことを、さなえさんの殺した犯人だと思ってるんでしょ。あなた、周りから、団地一の情報網だって、知れ渡ってる。私が引っ越してきた時から、毎日私に声かけ、私が元刑事だということを知り、利用したわね。ええー、もしかしたら、利用すれば、あの会社の真相を探れるのではないかと思って。それで、毎日、散歩がてらに50号棟を監視してたのね。50号棟で何かあった時、私を呼ぶの早かったし。ほんと、すごいですね、元刑事さん、あなたと仲良くしたの間違いだったら。団地周辺をうろついてるあなたの姿バッチリ映ってるけど、事件時刻、防犯カメラで50号棟に行ってないことは確認済み。それにてやうで、傷一つもなく綺麗だしね。私が犯人じゃないこと、証明してくれたんですね。あの、犯人誰なのかも、知ってるの。
警察の捜査では、もう見つけてるわ。誰なんですか？これも、警察がまだ捜査中だから、教えられないって。いい、あなたがまずやることは、私と一緒に警察行って、何もかも、全部話すこと、いいわね。はい、ありがとうございます。